羽生は昭和58年6月より先にどんな世界があるか見たくないの。諦めない。絶対に。鼓動とともに消えゆくあなたの記憶、流れてく流れてく構いなしまた遅れている。舞台の幕は降りて惨劇を繰り返す。消えてゆくその声を、ああ取り戻したいの。悲しさがもう私の胸でお眠りなさい。光り輝くその出口を求めて抗い、この日並沢はもう興味はない。次の雛見沢を探しに行くことにする。侵略にこだまする誰かの悲鳴に重なって重なってその行くことが満たされる。誰一人仲間がかけることなく一つずつ一つずつそのかけらを紡ぐ。死という月を映す水面をかき消すために、永遠に終わらない。ああこの6月から愛しい日々を力にして儚い祈り実を結ぶなら、諦めかけたその出口の先を行きたいの。惨劇の中に投げ込まれてきた。でも僕には警察よりも何よりもみんながいてくれることの方が心強いのですよ。奇跡を起こすにはみんなの力を合わせなくてはならない。さあ、あなたも一緒に行こう。思い通りにさせはしない。このループから次こそ。そう、日暮らしの泣く頃に悲しさやを歌に変えて、私の胸でお眠りなさい。光輝くその出口を求めて現れやってみない。新しい世界にこの魂に刻んだ記憶と信じる奇跡。